皆さんこんにちは、ももんがです。今日はですね、質問を募集したんですけど、その今回は質問を答えていきたいと思います。もしよければ最後までご覧ください。はい、まず1つ目、ハロプロ全グループでそれぞれ一番好きな曲は何ですか？オフ会をやる予定はありますか？これからも応援しています。頑張ってください。ありがとうございます。ハロプロ全グループで好きな曲はですね、まずモーニング娘。は女が目立ってなぜいけないがすごく好きで、アンジュルムはスマイレージの時の曲になるんですけど、いいやつがめっちゃ好きです。で、ジュースジュースはチョイス&チャンスが好きで、あとカントリーガールズは愛おしくてごめんねが好きで、あと拳ファクトリーは年には年次で、あと椿ファクトリーはもう3回目のデートシーンがすごく好きですね。で、ビヨンズはメガネの男の子と文化祭実行委員のあの流れがすごく好きです。あとオフ会をやる予定はないですね、今のところ。いつかはねやりたいんですけど、まだそういう影響力というか、あの人が集まるかってやつちょっと怖いなっていうのと、でもあの1万人とか2万人とかなんかそうやってちょっと大きくなれたらオフ会をやりたいなと思ってます。登録者3000人おめでとうございます。質問コーナーということですが、ツイッターを見るに時々東京へ行っているようですが、秋葉原のハロショ、麻布十番の黒木の店、赤羽橋のアップフロント本社など聖地巡礼をしてみたことありますか？もし行ったことがあるならその時の感想もお願いします。あとハロプロ以外でどんな音楽を聴いているか教えてほしいです。東京にはね、私よくウームさんに行くんですけど、ほとんどなんかめっちゃなんかなんだろう、急いで帰るからそういうゆっくりできる時がなくて、今のところずっと YouTube 関係で行ってるのでゆっくり回ったことはないですね。なので3つとも行ったことないです。でもクロッキーさんのお店めっちゃ行きたいなと思ってるんですよ。美味しそうじゃないですか、なんか普通に。だからこう、そう、あの動画見ながら、あ、いいなとか思って行きたいなとは思ってます。赤羽橋も行ったことないですね。ハロプロ以外の音楽は結構そのミュージカルがすごく好きなので、あのミュージカルの曲を結構聴いてて、あのセーラームーンのミュージカルが本当に私好き で、セーラームーンのミュージカルの曲を聴くことは結構あります。冬森さんと小坂明子さんっていう方がいまして、あのその2人の作曲と作詞のコンビが本当に最強で、セーラームーン の世界観をすごく表せているのはあの2人だけかなと思っているので、そのお二方の曲がすごく好きで、セーラームーンのミュージカルの曲はめっちゃ聴いてます。それぐらいかな。あんまり他のアーティストさんの曲を聴かないんですよね、私。3000人おめでとうございます。ありがとうございます。インスタとツイッターやってないんで YouTube のコメントで募集させてもらえて嬉しいです。まだ登録して1年も経ってませんが質問させていただきます。もう全然いいですよ、本当にありがとうございます。 1. YouTuber になろうと思ったきっかけは何ですか？ 2. 私は学生で趣味がハロプロとスライム作りで、夢とか全然ないんですけど、どうやったら見つかりますか？難しくてすいません。もし嫌でなければ学生時代の夢を教えてください。長くてすいません、いつも楽しませてもらってます。ありがとうございます。 YouTuber になろうと思ったきっかけ、私はねまだ YouTuber って言えるほどのものではないんですけど、自分でこう私は YouTuber ですみたいな感じではまだないんですけど、まあ、一応ね Twitter には書いとるんやけど、なろうと思ったきっかけは、私はもともと YouTube がめっちゃ好きで、その中でもパラスティカさんが本当に好きなんですよ。今もう大尊敬してるんですけど、でもパラスティカさんのような動画は 100% 作れないので、まあ無理なんですけど、その YouTube っていうものにすごく興味があって、 YouTuber ってカメラとパソコン自分で全部企画編集撮影とか全部やってるじゃないですか。でそれをやってみたかったっていうのが大きいんですよ。で初めてやった時はそのマルチ系を最初はやっていたんですけども、今はね消したんですけど、あのハロプロのその時もハロプロめっちゃ好きだったんですよ。でもなんかそういうアイドルのことってなんかやったら叩かれるんじゃないかってすごく思ってたんですよ。こういうことってなんかお前なんか何も知らんくせに言うなよみたいな感じの世界なのかなと思ってたので、でもそのウイ娘さんですね、ウイさんとかチュリさんがYouTube してたのを見て、あ、やってもいいんだみたいな、ハロプロ好きって
動画で言ってもいいんだと思って、そこからハロプロのことをやり始めて今に至ります。きっかけは YouTube がすごく好きっていうのが大きいですね。まああと多分なんか簡単だと思ったんですよ、その時まだ、なんだろう、高校卒業して間もなくて、なんか YouTube ってなんか楽して動画作って稼げてる人っていう感覚がその時はあったので、なんか多分そういう感覚でもあったと思うんですけど、でもやってみてそのなんていうの、もう自分の考えの甘さを痛感しましたね。なんだろう、別に楽とかじゃないし、なんかやっぱ機材揃えるのも大変だし、編集も大変だし、なんかめっちゃお金が入るかとかやったら多分そうでもなくて、なんだろう、その段階を踏むまでに本当に大変で、でもなんか続けないと意味がないし、自分がちゃんと決めたことだから続けようと思って今続けてるんですけど、その YouTube って簡単っていう概念はめっちゃ覆されました。2、学生、趣味でハロプロとスライム。スライムめっちゃ流行ってますよね。私スライム5歳の時に遊んでた記憶しかなくて、あの緑色のイメージしかないから、今のスライムすごいなと思ってるんですけど、スライム作りすごいですね。ハロプロ夢とか全然ないんですけど、どうやったら見つかりますか？夢は見つけようとしなくていいと思います。多分何かしら憧れとかやりたいこととか、そういうことってだんだん見つかってくると思うんですよ。で、私の小さい時の夢は、学生時代の夢はですね、専門学校に行きたかったんですよ。服飾ファッションがすごく好きなので、ファッション系のとこに行けたらいいなとか思ってたんですけど、まあいろいろあって、本当にいろんな夢があったんですよ。なんかどこどこの会社に就きたいとか、なんかキャラクターデザインとかいいなとか、サンリオが好きだったから舞台とかいいなとか、こう漠然とした夢がいっぱいあって、何舞台に関わりたいとか出るとかじゃなくて、そういうちょっと照明のお仕事とかしてみたいなとか、いろいろそういうなんていうの、趣味が多かったから、ああしたいなこうしたいなとかはいろいろあって、でもその中で一番やりたかったのが、そのファッション系をやりたかったんですよ、当時は。でもまあいろいろあって、夢っていうものがその一番大事な時期に亡くなっちゃった時期で、でどうしようってすっごい悩んだのが私の学生時代ですね。だからその学生時代の夢はなんかあったとしても、それをこう芯を持って貫いてる人と、私みたいにそのちゃんと芯を持てなかったからこそなんかできなかった夢っていうのがあるんですけど、でも夢は別に無理して作らなくてもいいと思います、なんか無理して夢とか持たなくても大丈夫かなと思います。だからなんだろう、おいおい見つければいいかなと私は思います。多分探そうとしても絶対出てこないんですよね。まあ、そんな感じで大丈夫ですかね、結構長くなっちゃった。で、ウォンガさんの動画でいつでも元気もらっています。リクエストはまたキノピオさんとコラボしてほしいことと、アネンガさんももっとたくさん動画に出てほしいことです。質問は、ハロータの友達は何人いますか？ YouTube 以外に仕事をしていますか？アネンガさんはカミコの他におしましはしていますか？です。キノピオちゃんとは絶対またね、動画コラボしたいんですよ。でも住んでるところは遠いからなかなかできないんですけど、でも絶対にやりたいなと思います。結構電話したりしてます。アネンガさんはですね、お仕事が合わないので出れる時は少ないかなと思います。別に仲悪いとかじゃなくて、ただ単に本当に予定が合わないっていうだけですね。ハロータの友達10人もいないです。本当に少ないんですよ。5人もいないんじゃない？ 10 人はいないよ、絶対。10人はいないって感じ。なんか、多いとかじゃなくて、本当に友達いないので、10人ぐらいかな。なんか信用できる人というか、こう喋ってて、なんか楽しい人か。はい。ハロータ友達めっちゃ少ないです。YouTube 以外に仕事をしてますかっていう質問結構あったんですけど、まあ、ご想像にお任せします。アネンガさんは神子の他におしまし、はしていますか？ビヨンズの平井美代ちゃんに心を打ち抜かれて、ずっとなんか心臓を抑えてました。ハロプロメンバーの中で彼氏にするなら誰ですか？
3位から1位の3名にで決めてください。現メンバーでも歴代メンバーでも構いません。採用お願いします。もちろん採用します。彼氏でしょ。いやいっぱいいますよ、そんなもう本当に。でも彼女にしたいナンバーワンは絶対亀井理さんなんですけど、どうだろう。3位は新沼希空ちゃんです。なぜかというと、なんか結構メンバーにこうさらっとケーキいるかなと思ってケーキ買ったとか、飲み物欲しいかなと思ってタピオカ買ったとか、そういうさらっとできるかっこよさが基礎ちゃんあるので、そういうとこが好きですね。あとなんか癒される。2位は誰だろう。じゃあもう、いや1位は決まってるんですけど2位はどうだろうな、迷うな。金田智子さんかな。金友、なんだろう、なんか普通にかっこいい普通にかっこいいから、彼氏に、お付き合いしたら楽しそうだなと思います。1位は岸門です。岸門って夢乃ちゃん、なんか面白いじゃないですか。岸門って面白くてかっこよくて、なんかさらっとかっこいいことができるから、めっちゃ彼氏にするならもうダントツですね。岸門は本当に、ただもうダリウスで惚れまくったっていうだけなんですけど、本当にかっこいいです。ヤッホー隊おめでとうございます。たくさん質問があるのですが、まず冬ハロコ、夏ハロコ毎年参戦していますが、あとはコンサートの前日買うグッズを調べて参戦していますか、しませんか、必ず買うグッズありますか。私ね、ハロコンでなんだかんだでね毎年参戦してるんですよ。前日に買うグッズは調べないです。当日の電車の中で調べます。なんだろう、夏ハロコンは本当に私夏に弱くて、暑いのが本当に苦手でだったので、グッズは一切買ってないんですよ。で、冬ハロコンは日替わりの生写真を買いました。日替わりの生写真かな、買うグッズ、それかビジュアルぐらいかな。次、3000人突破ありがとうございます。3000人突破おめでとうございます。ありがとうございます。早速質問をします。お仕事は何されていますか。セーラームーンのシリーズで一番好きなシリーズはどれですか。拳ファクトリーの単独現場には行ったことありますか。行ったことなければぜひ行ってほしい、行ってみてほしいです。お仕事はですね、ご想像にお任せします。セーラームーンのシリーズで一番好きなシリーズは、なんだろう、私トモヤホタルちゃんが好きなんですけど、アニメあんま出てこないじゃないですか。あんま美味しいシーンがないんですよね。スーパーかな。スーパーズも好きなんですけど、やっぱり外部4人が出るっていうことでスーパーかな。そう、アニメはね、スーパーズね、外部出てこないのであれなんですよね。でもスターズも好きですね。スーパーかスターズです、アニメだと。ミュージカルだと好きな演目は完璧に永遠伝説です。わかりますかね。とかぐや島伝説が好きです。こぶしファクトリーの単独現場には行ったことはないんですよ、本当に。行きたいんですけど、その何リリースイベントするところが難波とか阿部野とかより神戸のハーバーランドがすごく好きなので、もうリリースイベントがあれば絶対行くのになと思います。でも普通に拳の現場はめっちゃ行きたいんですよ。もうレイレイ好きだし、なんかもう歌うまいし、なんかもう拳の歌がすごく生で聞きたいなと。やっぱハロコンでは聞いてるんですけど、普通に単独行きたいです。いつも見させてもらってます。ありがとうございます。これまでで一番驚いた加入卒業とはありますか。企画として何回か分けてもらって構わないので、現役ハロプログループのそれぞれ好きな楽曲ランキングを知りたいです。あ、楽曲は今さっきお伝えした分はいいかな。ダメだったらまたコメントください。企画提案でも全然ありがたいので。これまでで一番驚いた加入は何だろう。でもジュースジュースかな。ジュースジュースの新メンバー加入が驚いたかな。なんかないと思ってたので、マナカン入ったしとか思って、まあリアちゃんかな、リアちゃんの加入かな。卒業はね、あやちょです。そう、あやちょはなんか年齢のこととか何も考えてなくて、あやちょってなって嘘ってなってめっちゃビビりました。あとハーチンかな、まだそのいると思ってたので、ハーチンの卒業すごくびっくりしました。モモンガちゃんが思うハロープロジェクト全体のベストパフォーマンス賞は誰ですか。迷う迷
迷いますね。でなんかみんながベストパフォーマンス賞みたいな感じじゃないですか。今でも今ですよ、今の感情ですよ、平井美桜ちゃんです。なぜかというとダンス熱いとか、まだその新メンバー3人って新曲でのその歌割りがあんまりないんですよ。で そこにおいての美桜ちゃんのパフォーマンスがすごくかっこよくて、こう目を引くというか、いろんな人を引きつける能力魅力があるのかなと思って、私は平井美桜ちゃんですかね。アンジュルムの曲で好きな曲はアンジュルム、迷うな。でも糸島ディスタンスも好きですね。なんだろう、大器晩成が結構好きです。今年のライブ予定はモーニング娘。の秋ツアーと、あと多分夏のハロコンかな。他にも多分行くんですけど、あと椿の単独行きたい、拳の単独行きたい、ジュースの単独行きたい。いつも楽しく見させていただいてます。ありがとうございます。ありがとうございます。そこで質問なのですが、ハロプロで好きな衣装は何ですか？何着でも構いません。モーニングは各グループで行っていいかな。モーニング娘。はマイビジョンのコンサートのザビジョン の白い服がすごく好きです。あとアンジュルムはミュージックビデオとかだと46億年ラブが結構好きですね。あのパンツスタイルが好きです。ジュースジュースはね、難しいな。でビタンさん好きですね。ビタンさん の衣装が好きです。カントリーはカントリー可愛い衣装が多いんですけど、カントリーはでも愛おしくてごめんねの衣装本当に好きなんですよ。なんかオレンジが可愛い。あと拳ファクトリーは明日天気になるが、椿はめっちゃ迷うんですけど、今夜の気を借りたかったの浴衣姿の衣装がすごい好きなんですけど、多分そうじゃないから、気高く咲き誇れの衣装結構可愛いなと思います。